はいなー、どうも、あやふです。今日はですね、休みだったので、ベイガ船長に会ってきました。というのも、ベイガ船長の指にボタンがあるんだったかな。で、そのボタンを押すと、ベイガ船長の説明が始まるということで、ちょっと気になってたので、今日行ってみようと思って、ムーブさんと一緒にちょっと動画を撮りに行ってきました。そしてそのボタンを押すとどうなるのかという話ね。どうなるのかというものを撮ってきたので見てください。では行きましょう。こちらが確認の VTR です。見てください。これがね、長崎だからベイガさんというマスコットキャラだったかな。ちょっとベイガさんにとってね E.T. してみたです。嘘ですね。指しても何もなりませんから、このようにこのボタンを押してくださいとポチッとなってこうやな。そこBem-vindos à vila de Coutinho. Meu nome é Tristão Vaz da Veiga. Sou o Capitão Mor. O rei de Portugal concedeu-me o direito de viajar ao Japão 2 vezes. Em 1565, atravessando o Oceano Índico, cheguei a esta bela vila de Coutinho para fins comerciais. Kyowa Yokoso Kono Kuchinotsu Machi e. Watashi no namae wa Tristão Vaz da Veiga to iimasu. Senchou to shite kimashita. Watakushi wa Portugal Koku o yori Nihon Koukai no kenri o 2 回当てられて1565年インド洋を通り日本国の美しいこの口の津港に交易のために来ました。すごいでもどうでしたか皆さん、すごいでしょ。ベイガ船長はですね、皆さんも知ってるかもしれない、いや知らない人もいるかもしれないんですけども、ベイガ船長は日本一の身長を持つゆるキャラで有名ですよね。で、ベイガ船長の身長が 3.5 メートルです。今日行った時に見たらちょっと5メーターぐらいあったんですけども、実際は 3.5 メートルでございます。一番最初は身長が178センチぐらいだったんですけども、会った時はね、それからちょっと成長が止まらずにあの状態になったそうです。で、このベイガ船長なんですけども、本名がトリスタン・バス・デ・ベイガ船長だそうです。名前がものすごい難しい名前なんですけども、ベイガ船長ってね、みんな言ってるんですけども、この方ですね、血液型がポルトガル人では珍しい O 型だそうです。で、ベイガ船長の活動限界時間が、15分だと。その理由がですね、持病を持ってらっしゃるそうで、腰痛のために15分間しか動けないんだとかっていう噂です。ベイガ船長なんですけども、口の津港に一番最初に入ってきたポルトガル船の船長でございます。どうですか皆さん。私の地元にはものすごい珍しいものとか、前の動画でアップした
そろばんを持った恵比寿様とか、あとはちょっとこれ恥ずかしくて言えないんですけど、前テレビで会ってた珍百景に出されてた、ライオンキングに見える犬というのもあるんですけども、うちからすぐ近くなんですけども、とにかくね、長崎、もあるけど南島原市は結構ね、アーケード街とかも盛り上がってたんですけどもね、今ちょっと正直言ってね、廃れていってます。なので私は今何をしたいのかっていうのは、 YouTube で何をしたいのかっていうのは長崎っていうか南島原市自体にもっと他の県から人が来てほしい、観光客を増やしたいっていうことをやりたいんですよね。で、あとはみんなに元気を与えるような動画の方を出していきたいと思っていますので、皆さんこれからもよろしくお願いします。本日はご視聴ありがとうございました。この動画が良ければグッドボタン、あとチャンネル登録とコメントの方をよろしくお願いします。